大変です、乙姫警部補。どうした？そんなに焦って。俺は昇進試験の結果が気になって。回答から、警察に予告状が。回答？回答、バラバラです。回答、バラバラ。明日は日曜日ですね、町方さん。町方さん？ああ、ごめん。どうしたんですか？日曜日と聞けば一番喜ぶのに。明日はちょっと違うんだ。4月9日が、ですか？話していなかったかな。明日は、ただいま。お帰り、かりんちゃん。事務所でただいまお帰りはいいのかな？いや、まあ今更か。まあ一応助手だし。町方さん、郵便受けに変なハガキが入ってましたよ。変なハガキ？ハガキというより、カードかな？これなんですけど。何何？親愛なる町方探偵。明日の夜8時、ドデカタワーの最上階で行われる、世界の宝石展、巡り合い空にて、アルプスの少女の涙を頂戴する。10年前の先代の雪辱を遂げさせていただこう。回答、バラバラ。回答、バラバラ。回答、バラバラといえば、世界的な大回答だね。宝石店を狙い、人は一切殺さず、必ず獲物を盗み出し、決して捕まらない。それが、回答バラバラだ。ん？回答バラバラのファンサイトによると、ファンサイトあるんだ。いや、まああるだろうな。きっと様的な。初登場は20年前になってるよ。それじゃあ、回答バラバラって、かなり年を取ってるの？世代交代したんじゃないかな。予告状に、10年前の先代の雪辱を、ってあるだろう？ということは、怪盗バラバラ2世、ですか？そういうことだろうね。でも、10年前の雪辱って何でしょう？あ、その10年前の話、載ってるよ。今から10年前、怪盗バラバラが大きな失敗を犯した。狙った宝石は、青木で青木、黒水晶。その時の優秀な刑事たちによって、その水晶は守られ、怪盗バラバラは逃走した。獲物は逃さないんじゃなかったっけ？まあいいや。しかし逃走する怪盗バラバラを追った刑事が一人、ひき逃げによって死亡してしまった。その刑事の名は、嘘だろ。どうしたの？もみじくん。その刑事の名は、街角、正義かな。街角。この刑事は、ひょっとして街角さんの。ああ、その通り。僕の、父親だ。本当ですか？なるほど。明日、4月9日は、命日だから。さっき、浮かない顔をしていたんだね。その、怪盗との因縁の方ではなかったか。ま、その時、町から探偵は探偵じゃなかったかもしれないからな。しかし、その時の個人の身内に、そんなね、予告状みたいなものを送るって、それを雪辱って、相当悪趣味だな、この怪盗バラバラ、今代の。まあね。おかしいと思ったよ。世界的な怪盗から探偵に予告状が来るなんてさ。予告状が来たのは、町方さんのお父さんと関係があったからですか。そうだね。怪盗バラバラ2世は、先代が失敗を起こした4月9日に、あの時と同じような条件で、盗みを成功させ、雪辱を果たそうとしている。僕を呼んだのは、父の代わりってことだ。なるほどね。行くんですか、町方さん。ああ、墓参りの、ついでにね。プレイヤーの皆様、こんにちは。主人公の町方正道です。今回、10年前の事件が発端で、怪盗から予告状を受け取りました。10年前、怪盗バラバラが失敗を起こした事件。10年前、刑事である父、
町角正義が死んだ事件。怪盗バラバラは二世。僕も町角二世ですから、怪盗と探偵の二世対決といったところ。それではプレイヤーの皆様、怪盗バラバラ二世をギャフンと言わせてやりましょう。ファイル4、10年前の開口。まあ、悪趣味な怪盗ではあるけれども、探偵物ときたら、忍者部隊がいる。まあ、やはり怪盗と探偵と忍者ですよね。あ、いえ。どで方は最上階、世界の宝石店、巡り合い、空、会場。最後、フェンシング対決かな。なんでいるんですか？ここには警察関係者しか入れないはずです。予告状を見せたら入れてくれました。予告状だと、これです。ふむ、驚いたな。やっぱりお前は町角警部の息子だったんだな。はい、町角警部というと、優秀な警部だった人だ。俺が新人の時に世話になった。10年前、怪盗バラバラから宝石を守ったのもその人だ。その時不運な事故で亡くなっちまったんだが、怪盗自体が手を下したわけではきっとないんだよな。まあ無理な捜査といえばそれまでなのだが、うん、まあでも怪盗が殺したっていうことになるんじゃないか。だからその時に必ず獲物は手に入れて誰も殺さないっていう二つの禁忌を破ってしまったってわけだ。そうなったらもう先代は引退しかあるまいよな。この怪しい探偵がその息子ですか。街角警部もサングラスをしていた。ああ、だからこそそれ取れないんですね、サングラス。ちょうどそれに似てるやつだ。正解です。これは父のサングラスです。ということは、形見ですか？そういうことです。10年前の役者が揃ってきたわけだ。僕の他にも10年前の事件の関係者がいるんですか？ああ、例えば俺だ。ほうほう。あの時は街角警部以外がほとんど新人でね。なんでほとんどが新人だったんですか？若い方が走れるだろう。確かに相手は怪盗ですからね。ま、その時に新人だった他のやつも今回の捜査にいるぜ。俺みたいにあの時よりちょっと忍者になってるかな。そうですか。さて、もうすぐ準備を始める頃だ。街角探偵は邪魔にならないところにいろよ。わかりました。怪盗はこの忍者部隊が捕まえてくれる。まあ安心して見ていてくれよ。まあきっと当時忍者部隊いなかったんだろうな。まあ忍者と怪盗だったらどっちが強いかな。まあそこはちょっとお手並み拝見といきましょうか。忍者部隊ですか。前にも見たことがあるな、ファイル2でね。一応精鋭部隊だからな。ほうほう。例えば、あの宝箱みたいなものは何ですか？あれは展示ケースだ。蓋が閉じるようになっていて、とにかく硬い。ガラスの展示ケースのように壊される心配は全くなしだ。中見えるのかな？見ようと思ったらもう覗き込むしかないよな。で、それでバクってやられて、暗いよー、怖いよーってなるんだな。それに宝石の入ってる宝箱なんて、なかなか、でもそれはわかる。それはもうすごいわかる。金貨だと思ったら、虫だったみたいなこともあるかもしれない。それじゃあ準備をしましょう。じゃあな、街角探偵。今の時間は午後7時55分です。もうすぐか。残り5分だ。警戒するんだ。おっと、いきなり顔暗いやつが来たな。怪しいぞ。とにかく宝石を守ることが最優先だ。おっと、誰かが怪盗バラバラだぞ、これ。怪盗が出た場合、忍者部隊は展示ケースを守れ。他のもので怪盗を追いかける。普通の刑事で捕まえられるんかな？宝石を守るのが我々の最優先事項だ。いや、むしろ忍者部隊に追わせた方が良いのでは。捕まえることを考えず、怪盗を追っ払ってしまえばいいんだ。はあ、そうですか。予告した時間まで、あと1分です。うむ。
に、忍者部隊、宝石を守れ。うーわ、くら。宝石は？展示ケースあります。無事だったみたいやな。フラグ立てたな。ふほほほほほほ。果たして、展示ケースの中身は無事かな？どこから声が？カイト、バラバラか？ふはははははは、その通り。アルツの少女の涙は私がいただいた。ふはははははは。バカな。展示ケースの中には、この宝石の代わりに閃光弾を入れておいた。宝石の輝きを拝む代わりに、閃光の輝きを拝むだな、警察諸君。展示ケースの中から光が。バカな、いつの間に。何？怪盗は扉から外に出たのか。堂々としたやつやな。って、そんなこと言ってる場合か。全員、怪盗を追うぞ。忍者部隊が残ってケースの中を確かめるんだ。なんか忍者部隊の使い方もったいなくない？怪盗は一体どこに？あれ、浦島たちじゃないか。乙姫、怪盗は見つかったか？いや、ダメだ。ん？あれ、怪盗。何？え、忍者だ。あいつが、怪盗、バラバラ？どうする、浦島。よし、全員で確保するぞ。そう来なくっちゃな。結局、怪盗が来なかったな。俺たちがこの宝石を守る意味ってあるのか？さあ、そんなこと考えたら、だんだん眠く。ぐーぐー。くっくっく、こうも簡単に。手に入りましたね、怪盗バラバラ。宝石を取ったのは、真っ赤な嘘。本当はケースの蓋を閉じるときに、こっそり閃光弾を入れただけ。宝石を取ったという嘘により真実味を持たせるためにね。そして警備が手薄になった今、本当に宝石を盗み出そうとしている。違いますか？くっくっく。大正解だ、マジカル探偵。あ、でもやっぱり赤いんすね。まあ怪盗ってのは基本目立ちたがりだからね。父親の形見のサングラス似合ってるよ。それどうも。まあ実際に君の父親と会ったのは仙台バラバラなんだよな。それはともかく、アルツの少女の涙はいただいていく。君に私を捕まえる手段があるかい？残念ながら体力も武器もない。そうか。では今回の勝負は引き分けだ。引き分け？私は宝石をいただいていく。しかし君は私の作戦を見抜いた。ほら、引き分けだ。いや、そうかな。普通にバラバラさんの勝ちです。いいっすよ。まあ、あなたが、そう言うなら。私にとっての勝ちは、完全勝利。今度は君をも騙して、宝石を盗み出してみせよう。楽しみにしていてくれ、マジカル探偵。また事件に巻き込まれるのか。それではまた会おう、我がライバル。勝手にライバルにされちゃったよ。いや、やられた。怪盗は？残念ながら逃げられました。君は誰だ？まさか、怪盗の変装？違いますよ。こいつは町角警部の息子さんだ。町角警部の？町角正道と言います。私は浦島次郎、階級は警部。新人の頃、君の父親には世話になった。そうでしたか。俺は玉手昭夫、階級は警部補だ。よろしくお願いします。あれ、鶴橋は？鶴橋さんとは？茶色ずくめで顎のでかい男だ。ああ、あの人か。あいつも街角警部に世話になってたからな。紹介するのはまたの機会だな。それより、怪盗は逃げちゃいましたが。うむ、こちらも。ふぅ、連れてきました。怪盗バラバラ？残念だがこれは、忍者部隊の一人だ。我々は怪盗にまんまと騙されたわけだ。あららら。忌々しき
回答め。ビビビビビ。おっと連絡だ。トランシーバー。こちら浦島、どうした？浦島警部。鶴橋部警部が、倒れています。手にバラを握って、倒れています。なんだと？どうした？鶴橋が倒れているそうだ。手にバラを握っているらしい。バラ、ですか？もしや、怪盗の仕業か？場所はどこだ？50階にあるトイレです。50階にあるトイレ？ 50 階というと、5階下のフロアだな。浦島警部、脈がありません。何？脈がないだろ？脈がないだって。まさか、殺人事件。とにかく、周りの者に手を触れず、我々が行くまで待っていてくれ。わかったな。わかりました。本業の人たちがうろたえてんな。ま、さすがに、ちょっと、怪盗、対怪盗の対策ばっかしてたから、殺人事件起きるとは思ってなかったもんな。ここの処理は他の刑事に任せて、トイレ行ってみよう。ああ、そうだな。鶴橋。なんてこった。死因は？おそらく、即効性の毒物による中毒死です。毒物、ですか。毒を飲まされたのか？詳しいことはまだわかりません。しかし、監視カメラの映像に、トイレへ入っていく鶴橋警部が映っていました。犯人の姿は、映っていませんでした。鶴橋警部は、一人でトイレに入りました。何か、他に映っていたものはないんですか？そういえば、鶴橋警部は、電話をしながら、トイレに入っていました。電話。携帯電話の持ち込みは禁止だと、事前に言っておいたのに。ところで、その赤いマスクって、怪盗バラバラのものですか？え？確かに、怪盗が被っているマスクだな。なんでこんなところにあるんでしょう？妙だな。怪盗バラバラが、ここで着替えていたのではないですか？ここって、トイレで？その着替えの現場を、鶴橋警部に見られ、殺害したのでは？ふむ。なるほど。そうでしょうか。ん？あなた、また勝手に。それよりも、どういうことだ？こいつの推理が違うのか？違うというか、その推理だと妙なんですよね。一体どこが？それは、赤いマスク、怪盗の行動、鶴橋の遺体か。ああ、ま、前のめりに倒れてるね、トイレの方に向かって。バラを握ってトイレで倒れてる被害者は妙だけど、この人が、の推理が妙だということにあまり関係はない気がするな。考え直すと、赤いマスク。いや、ま、ほぼすべて妙ではあるんだけど、ま、マスク上から行くか。ちょっとこれわかんないな、普通に。まあ、赤いマスクは妙だね。この人の推理が妙だという決定ではない。なんでお前が出てくんだ、名もなき刑事。考え直して、そうだ、考え直せ、お前は。まあ、最初からこれだと思ってましたよ、私は。考えてみてください。赤いマスクが置いてあるのは、トイレの個室です。マスクがある以上、怪盗は個室で着替えていたんでしょう。それが一体。普通、ドアと鍵は閉めませんか？そりゃそうじゃ。いくら人がいないトイレだとしても、ドアと鍵ぐらいは閉めます。着替えをするなら、なおさらです。なので、着替えをしているところを、鶴橋警部に見られた、というのは妙です。それにしても、この現場は、妙なことだらけです。怪盗がドアと鍵を閉めなかったこと。着替えた後、赤いマスクを個室に置いたままのこと。毒殺されて、バラを握っている被害者。そして何より、怪盗バラバラが殺人を行ったこと。怪盗バラバラは、プライドの高い完璧主義者です。人を殺すことはありえません。被害を見つかったなら、気絶させたり、眠らせればいい。確かに、鶴橋を殺すことはなかったな。一体、どういうことなんだ？鶴橋警部を殺した犯人は、十中八九怪盗ではないでしょう。おそらく、このドデカタワーにいた警察関係者の誰かです。
プレイヤーの皆様、街角探偵の事件ファイル、最後の事件、見事に解き明かしましょう。うん、ノリと勢いだな。それではまた、後で。なんでかりんちゃんが？暇だったから様子を見に来たんです。暇だからっていう理由で来るとちょっと困るんだよな。あれ、もみじくんは？街角さんの助手だって言ったら親切な刑事さんが入れてくる。ここ大丈夫か？乙姫警部もそうだが。親切な刑事さん？メガネをかけてて薄い茶髪の人の。へえ。ところで、どうなってるんですか？怪盗バラバラの事件じゃないんですか？それが困ったことになってね。殺人事件が起こっちゃったんだよ。それは困ったことが起こりましたね。困ったものです。しかも、容疑者は怪盗バラバラなんだ。え？怪盗バラバラは人を殺しませんよ。僕も犯人は別にいると思う。犯人の目星はついているんですか？目星は残念だけど、まだついていない。だから、今から調査しようと思ってね。頑張ってくださいよ、街角さん。ああ、頑張るよ。それじゃ、調査開始だ。メガネをかけた刑事さん、親切な。この事件には謎が多い。とりあえずいろいろな人の話を聞いてみるよ。まあ、そうだね。ひとまずこの空間からか。まあ、モブではなさそうな人に聞くか。はい、あれ？この人が親切な人。探偵の街角正道と言います。少しよろしいでしょうか？いいですよ。あ、僕の名前は、辰宮海斗です。一応、新人刑事です。そうですか。この後に及んで新キャラが出るとは思わなかったな。で、大体、まあ、浦島太郎関係ではあるんだけど、鶴橋さんは、あれかね、一人だけなんか違う、なんか昔話っぽかったから、まあ、消されてしまったのかね。事件について気になること何でもない。事件についてですか。ついさっきこの現場に来たので、僕が直接見たわけじゃないんですけど、鶴橋警部は毒殺らしいですね。そうですね。そろそろ詳しいことがわかるんじゃないでしょうか。どこから毒が入った、とか。ああ、その観点で話をするか、それは刑事的な観点なのか、それとも怪しいからなのか。そうですね。蛍光か、吸ったか、それとも、バランのトゲか。トゲあたりはまあ、ベタだなと思って私も考えておいたんだが。こちらの刑事さんには状況を説明中です。ああ、すいません。エルズもね。トイレに、まだ入んないっす。とりあえずね、一旦セーブさせていただきたく。思ったり思わなかったり。私は何も話しませんよ。マジかと探偵。意地悪だな。意地悪っていうか、職務に忠実なんだよ。すみません。おお、街角警部の息子くん。何かあった？少しお話を聞きたいのですが。ああ、別にええよ。街角警部の息子くんだからな、特別な？それはどう思う？言い忘れたけど、俺の名前は亀田言います。亀田刑事ですね。わかりました。それで、何について聞きたい？ちょっとね、名前を覚えきれなくなってきてんだな。事件についてか？やっぱり、怪盗の仕業やね。なぜ怪盗の仕業だと思うんですか？ほとんどの刑事が最上階にいたんやで。5階も下のここで、鶴橋警部を殺して戻ってくるのは無理や。確かに、ほとんどの人が一緒にいましたね。そうやろ？いや、ちょ、待て。鶴橋警部の死体をトイレで発見した刑事も怪しいな。鶴橋警部の姿を見かけたから、たまたま追いかけてトイレに来たって。発見した刑事は言ってるらしいけど、そいつが犯人かもしれんな。ふむ。まあ動機はわからんわな。まあ言ってしまえば、街角探偵も怪しいっちゃ怪しいんだから、一人だけ別行動してたわけだし。そういえばめっちゃ気になることがあったんや。なんですか？携帯電話や。携帯電話。外部と携帯電話で連絡を取らないよう持ち込み禁止だってさ。連絡はトランシーバーだったよ。その携帯電話はどうしたんですか？1階の入り口のところにある警備員室に集めて保管してるらしいわ。帰る時に返してもらえるらしいけど、やっぱ気になるな。香里ちゃんからメール来てるかもしれないな。そうでっか。
香織ちゃんってお知り合いかね。よう、マジカル探偵、調査進んでるか。ぼちぼちでんな。ま、お前が街角警部の息子だからみんな協力的で調査しやすいだろう。あー、乙姫警部が、警部補が最初から割とこう親身というか、まあ協力的だったのは、まあ父親の影響というか関係だったのかな。それが解けたっていうのが結構、まあ、うん、収穫だったか、このパート。話は聞けないのか。まあ今更乙姫警部補に話聞いたってな。じゃあトイレに行きますか。あまり現場を荒らさないようにしてくださいよ。はいはい。浦島警部。おお、マジカル君、何か少し質問をしてもいいですか。すまないが、私は今回の事件の指揮を任されている。なので話している暇がない。そうですか。そうでっか。残念ですな。浦島太郎にはぜひとも聞きたかったところではあるんだが、詩人降格だよな。あれ、死体のポケットに携帯電話がありました。携帯電話？調べてみてくれ。はい、わかりました。あの、刑事さん。何ですか、マジカル探偵。携帯電話のこれを調べてくれませんか？データフォルダ、着信履歴、電話帳。あ、まあ、気になるのは、まあ、着信履歴かな。電話しながら入ったんだしな。着信履歴ですか？はい。着信発信だな。午後8時5分ですね。誰ですか？電話をかけた人は。亀田さんですね。亀田といえばあいつだな。あの、なんとか弁を話してる刑事。なるほど。ちなみに、亀田さんの着信の前は、誰からの着信ですか？キャサリン。キャサリンは、鶴橋の通ってるキャバクラの子だ。そのキャサリンさんからの着信ですね。時間は、今日の昼2時34分です。ありがとうございました。さすがに無関係かな。データフォルダ、まあ、電話帳を見るか。警察関係者や親族のデータが入ってるぐらいですよ。そうですか。そうですか。あとはデータフォルダ。写真とかムービーとか全然ないですね。そうですか。まあ着信、亀田さんとか、これについて話聞けそうだな。玉手警部補、どうした？少し質問してもいいですか？まあ今回だけいいでしょう。ありがとうございます。まあ倉さん仲間だしな。それで何について質問？事件について。あ、なんかこの人だけ質問多いな。この事件誰が犯人かわからないな。なんでですか？犯人の指紋が全くないんだ。手袋をつけていたとかそういう痕跡もないらしい。あ、手袋つったのが繊維痕とかそういうのも残るわな。ふむ。続いて毒殺について。毒は一体どこから入ったんですか？先ほど詳しいことが分かったよ。毒が入ったのは指先からだ。指先？鶴橋はバラを握って死んでいたんだ。もしやバラの時に。ああ、その通り。速攻性の毒物は握っていたバラの棘に塗られていた。ふむ、なるほど。それが刺さるほど強く握った？その状況がまあよく分かんないんだよな。まあ、バラの棘刺さんの気持ちいいからってやってた人なのかもしれないけど。気になること？この事件は気になることだらけだよ。まあ、そうっすね。気にならないことはほとんどないわな。じゃあ、とりあえず亀田さんに話を聞きに行きますかってところで、もう一回セーブオーバー。気になること。あれ？携帯電話、そう。携帯電話はこの人持ってないって言ってたんだよな。だから、警備員室に行って電話をかけて、わかんないな。罪を着せるためかもわからんが。どうするんですか、街角さん。この事件は謎が多い。あれ、もう大体聞けたと思ったんだけど。気になること。赤いマスクが気になりましたね。あれ、私、この質問してなかった気がする。怪盗バラバラのマスクですか？そうです。なんかもっと赤々としていた気がするんですよね。現場に落ちてたマスクって、ちょっと薄暗い赤色っぽくないですか？ふむ、そういや、ちょっとわかんないっすね。君はあれが怪盗バラバラのマニアなのかい？ちょっと見てみるか。いや、わかんないよ。
大体この事件が分かってきたよ。そうだろうか。まあ、IQ に役立つな。急がないと証拠が消されてしまうから、さっさと解決しないとダメだな。さて、プレイヤーの皆様。事件の真相は分かりましたか？今回の事件のポイントは3つ。携帯電話、赤いマスク、そしてバラ。そして、最大の証拠は犯人が持っています。証拠が消えてしまう前に事件を解決してしまいましょう。考えはまとまりましたか？それでは、謎解きに参りましょう。どこへ行こうというのかね。あなたは、ここに行くつもりじゃないですか？ああ、一階ですね。携帯電話持ってんのバレたら大変ですもんね。そうですよね。ああ、亀田刑事ではないんだよな。玉手警部もあれだから、話してくれなかった浦島警部しかあるまいて。浦島警部？何かな？町方探偵。よかった、名前があってて。私もね、だいぶ心配なんでね、そろそろね。ところで、何か用かな？私は一旦、警視庁に戻らなくてはいけないんだ。あ、でしょ、ここ東京なんですね。残念ながら、警視庁には帰れません。それは、なぜだろうか？この事件の犯人が、あなただからですよ。な。ははは、冗談はやめてくれ。いくら町方警部の息子だからって、言っていいことと悪いことがあるだろう。冗談を言ったつもりはありません。冗談じゃなかったら、なぜ私が犯人だなんてことを言うんだ。私は、怪盗を仲間と共に追っていた。5階も下にあるトイレで、鶴橋を毒殺することなんてできない。できますよ。とても単純なことです。あなたは、この行動をしただけで、鶴橋警部を殺すことができたんです。走る、消える、電話をする。電話です。電話だと。あなたの計画は非常に単純です。50階にあるトイレに、怪盗のマスクと毒の塗ってあるバラを置き、あとは電話で、鶴橋警部をトイレに呼び出すだけです。仲間と共に行動していては、50階のトイレに行って戻るのは無理。しかし、電話ぐらいならできますよね。だったら何なんだ。トイレに来た鶴橋警部は、怪盗のマスクと毒のバラを発見します。そして、それを手にした瞬間、トゲに塗られていた毒で死んでしまいます。それで、その場にいなくても、鶴橋警部を殺すことができたのです。じゃあやっぱ、刺さるほど強く握ったのは、鶴橋警部の趣味か。ふふふ。考えてくれよ、町方くん。仮にそんなことをして、鶴橋は、バラのトゲの毒で死ぬだろうか。トゲに触るだろうか。そもそもバラを拾うだろうか。ただの偶然に頼った計画じゃないか。そうです。ただの偶然が起こればいいんです。あなたの計画は最初から偶然に頼っていたんでしょう。偶然が起これば、鶴橋警部は死に、証拠の一切ない完全犯罪が成立する。偶然が起こらなければ、その時はそのままにしておけばいいんです。怪盗のマスクやバラが落ちていても、みんな怪盗のものとしか思いません。それでおしまいです。あなたが鶴橋警部を殺そうとしたなんて、誰にもわかりません。それは、確かにそうかもしれないが、証拠あるのか？ありますよ。決定的な証拠が。何？それは、ポケットの中なんですね。携帯電話ですよ。何？先ほど説明したように、犯人は鶴橋警部を電話で呼び出しました。その時に犯人が使った携帯電話。電話というのは、亀田刑事の携帯電話なんです。なぜそんなことが？着信履歴に残っていました。着信があったのは午後8時5分。ちょうど、怪盗を追いかけていた時です。その電話で、鶴橋警部はトイレに呼ばれ、バラのトゲでに触れて死んだ。つまり、現在亀田刑事の携帯電話を持っているのが犯人となります。
亀田刑事の携帯電話ならば、亀田刑事が持っているんじゃ。何を言ってるんですか、浦島警部。携帯電話を集めて保管しろ、と指示を出したのはあなたでしょう。ぬぬぬぬぬ。保管するように指示したあなたならば、その中の一つを持ち出すこともできる。そして、警視庁に行くと言って、こっそり元の場所へ返すこともできる。浦島警部。亀田刑事の携帯電話を持っていますね。ぬぅ。これのことだな。はい。その携帯電話こそ最大の証拠です。もう少しでうまくいくところだったのに。犯罪なんてうまくいきませんよ。なぜ私だとわかった？鶴橋さんを発見した刑事から連絡が入ってきた時ですよ。私は何かおかしなことを言ったか？あなたはこんな会話をしていました。何？脈がないだと？脈がないだって？まさか殺人事件？とにかく周りの者に手を触れず我々が行くまで待っていてくれ。わかったな。わかりました。ここの処理は他の刑事に任せてトイレ行ってみよう。ああ、そうだな。周りに触れるなって言ったことか？ああ、あの時あなたはこう言いました。周りの者に手を触れるな、と。まあでも現場保全の観点から言うんだったら特に違和感ないのでは。バラを握って、鶴橋警部が倒れていると聞いただけなのに、なぜ周りに物があるとあなたは知っていたのか不思議に思いました。実際に鶴橋警部の遺体の周りには、怪盗のマスクや服が落ちていましたけど、そのことを知っているのは、鶴橋警部の遺体を発見した刑事と、偽のマスクや衣装を用意しておいた、トイレに置いておいた犯人だけです。なるほどね。うん。刑事たちがバラに触って死んでしまったりでもしたら大変だ。彼らは私の大事な部下なんだ。部下を大切に思っているあなたが、なぜ鶴橋警部を殺したんですか？あの男は別でね。10年前からあの男の性格が気に入らなかった。傲慢で自己中心的で自分が手柄を上げることばかり考えている。今回だって思い出してくれ。携帯電話は警備員室に集めて管理すると指示をした。なのに奴は堂々と持っていただろう。確かに。それにさっきも言ったが、奴は自分が手柄を上げることだけ考えている。そのことを利用すれば簡単に50階のトイレにおびき寄せた。50階のトイレに怪盗が逃げ込んだと嘘の情報を教えてやったら、俺一人で捕まえてやるなんて言ってのこのこ死にに行きやがった。そして最も許せないことは、10年前街角警部を死なせたことだ。父を鶴橋警部が死なせた。奴は10年前から最低な性格だった。怪盗を自分の手で捕まえようと必死になって車に気づかなかった。ひょっとして君の考えている通りだ。街角警部は奴を突っ込んでくる車からかばって亡くなったんだ。奴のせいで、街角警部は死んだ。だから、私は仇を撃ってやったんだ。君の父親の仇を撃ってやったんだ。そんなこと、父は望んでませんよ。何？僕の父、街角正義は、そんなこと望まない。僕の名前、正道と言うんですけど、これは父が正しい道を行けとつけてくれたものなんです。あなたの行った道は間違っている。貴様、父の仇の肩を持つのか。貴様のような息子、天国の街角警部が見たら嘆き悲しむ。浦島警部、それは。次はサングラスじゃなくて顔だ。その青い目、街角警部にそっくりなその目を打ち抜く。
自由ときたか、この男。一体どうすれば？撃てるものなら、撃ってみてはどうですか、暴走警部。何？もしや。まあ、撃てればの話ですけどね。辰宮刑事。あなたは、やっぱり。お望みなら撃ってやろうじゃねえか。ご自慢のメガネをクイックイッさせてよく見やがれ。なんだこれは。クックック。バラ。ということはもしや。ご名答だよ、暴走警部。回答バラバラ。ふっはっは、チャンスだ。いや、捕まえろ、街角探偵。何をボケっとしてる？僕は、僕の信じた正しい道を行きます。浦島警部、あなたの逮捕が先だ。貴様。くっくっく、任せろ、街角探偵。うぐー、忍法、やはり忍者か。仙台直伝の眠り玉だ。ふう、助かった。ありがとう、怪盗バラバラ。怪盗バラバラの名を汚す奴を見つけてくれた例だ。私は推理がどうも苦手でね。刑事に変装して忍び込んだが、話を聞いてもさっぱりわからなかった。それは。さて、どうする？この男の次は私を捕まえるのか？今日のところはやめておくよ。すぐ隣にいるのに、か。君とは正々堂々勝負をする。それが探偵であり、君のライバルである僕の進む道だ。くっくっく、面白い男だ。また会おう、我がライバル。ふぅ。なんていうか、和菓子職人の方が、もっと醜くあがきましたよね。もっと醜く表現してあがいてくれた方が、私としては嬉しかったんだけどね。結局、回答は取り逃しちゃいました、たんですか？まあね。でも殺人事件を解決したんですから、プラスマイナスゼロですね。いや、ま、プラス寄りのプラスじゃねえか。まあ、そういうことにしておこうか。ところで、サングラスは大丈夫ですか？銃で撃たれちゃったんでしょ？よく知ってるね。あの廊下の監視カメラの映像で見ました。街角さんと、警部の回答の対決がバッチリ映ってましたね。いや、あの時やばかったよ。それで、そのサングラスは？ああ、これね。似たようなのがあったから買ったんだ。100円ショップで。いいんですか、マシカラさん。あれって、お父さんの形見らしいじゃないですか。大切なものなんじゃ。いいんだよ、カリンちゃん。形見とか、形に残るものが全てじゃないんだ。むしろ、形がないから大切にできるんだ。物より思い出。グー。ここには、形はないけど、とても大切なものがある。それは、僕の辿っていく道であったり、それは、僕の周りにいる大切な人々だったり、それは、僕を事件へと誘う。謎であったりするのだろう。あ、そういえば、街角さんに何か手紙届いてましたよ。はい、どうぞ。それって、怪盗バラバラからの予告状、これを手紙と申したか。親愛なる街角探偵、来週の日曜日夜8時に、八本夜図で行われる、ジュエリーベスト展にて、コレステロール赤ダイヤを頂戴する。正々堂々、探偵 VS 探偵の回答か、回答 VS 探偵の勝負を楽しもう。回答バラバラ。いきなりかよ。今度は僕も行きますよ。事務所で留守番で出番なしなんて今度は嫌ですからね。私も探偵助手として同行します。私も宝石を見てみたいから行こうかな。起きてましたか、桜さん。ほらほら、桜さんもやる気ですよ。うんうん。ま、いっか。
来週の日曜日はみんなで頑張ろう。おお。どうしたんですか、マジカドさん。急に立ち止まったら危ないですよ。いや、ちょっと忘れてたことがあってね。忘れてたことですか。ちょっと待ってね。プレイヤーの皆様、お疲れ様でした。これで僕の事件の話は終わりです。しかし、事件はこの世の中に溢れています。もし困ったことがあれば、ぜひ、街角探偵事務所までお越しください。助手やアパートの住人一同、お茶菓子を用意してお待ちしています。それでは、またどこかでお会いしましょう。